したんですけど出てこなかった。万年のため中に手突っ込んでみたら中にくっついてました。というわけでパーツを虫見つかったんでもう一回きれいにします。うまいことされたらいけるかな。あとはちょっとつけたやつちょっとこのパーツはここに当たってたんで、これもちょっと
割れた。パチッとはまたいだけだけど。Check the mic and make sure it sound right, boys.